Hello, welcome in. Welcome to our first day of Yakuza Like Dragon. It's exciting. It's my first Yakuza game. It's the last game we need to play before... Hold on. Before we do the 2020 Top 5 Games of the Year. So welcome in. I've heard nothing but good things about this game, so I'm excited to get into it. Look at that, it's done. It's installed. That's good. I thought it wasn't ready, but... Hopefully the audio isn't too loud here as we get going. Must be up a little bit, so I guess we'll have to see. I might bump it down a teensy bit here in the mix. Yeah, should be okay. This is just like normal menu music, so once it actually starts spiking, I don't want it to, you know, drown out the, you know, my voice. Trying to see. Trying to see if there's a difficulty slider? I guess there's not. I don't know. Just play slots. That's funny. Alright, so let's get going here. Alright, so they're supposed to be easy to see. Do that. I'm so tired. I had to open all week for work, so it's throwing off my sleep schedule. So now I'm used to getting up at 8 instead of like 10 or 11. Legendary first aid kit. Yes. Cool. So I guess we'll see what happens. I'm excited. ここであったが100年も、この顔を忘れたとは言わせないよ。駿河の国でお前さんに切られた呉服屋伊右衛門とあたいのお父っつぁんのことさ。まさかあの時の小娘、敵討ちだけを望んで歩んだ旅ガラス、かねて備えた懐方、幾度 夢の中で抜いたことか。積年の恨み、今こそ晴らさん。チョコ材な、手ごめにしてやれ。こんなごときに俺が切れると思っているのか。 昨今江戸を騒ぐ辻斬り銀次の正体は何を隠そう。この俺を、ガナ バカな男だね。辻斬り銀次、あたいなのさ。見ててくれたかい、お父っつぁん。
play, good play.紙吹雪は切り終わったのか？いや、まだ。何ちんたらしてんだ。明日の朝には大阪に出発だよ。ふっ、ちょっと人気が出ただけで、もう看板切れるか。 こっちの金で勘違いも大概にしな。 生きがるんじゃないよ、ガキのくせに。何だいその目つき。それが母親に対する態度。 今度も化粧じゃ隠せないくらい深く、えぐってやろうか。よさないか、陽子。あんたに指図される筋合いはないよ。誰が興行を取ってきてると思ってんだい。デュシ。 今夜元町かな。いいのかい。構わんもんか。大丈夫か。 紙吹雪は心配するな。明日トラックの中で父さんが切っといてやる。父さんな、芝居は三流だが紙吹雪を切らせたら一流って昔から評判さ。だから今夜は 繰り出すぞ、横浜中華街。どうだ。うん、そうだ、マスミ。 横浜の学校の友達にはちゃんとお別れ言ったのか。友達なんていないよ。いつも1ヶ月で転校だからね。仲良くなるだけ無駄だよ。寂しいこと言うな。父さんの子供の頃は学校なんて行かせてもらえなかったんだぞ。グロス。よし、今日は奮発するか。見ろ、 中華料理の王様、北京ダックだ。天日に干したアヒルを丸ごと釜で焼くんだ。表面の皮がパリパリで、そりゃ絶品らしい。でも、絶対に高いよ、中華料理の王様なんて。いいんだよ、今日は特別な日だろ。 So far, I'm digging it.
Dude's going ham. Oi, oi, Masumi. Main dish 前に食いすぎなんじゃないか。こいつらは前座だ。看板役者がまだ来てないだろう。分かってるよ。北京ダックが来る前に現場に行ってくれ。Go make room. Oh, was his dad? Oh, what's that day? Tosan?世紀最後の昼飯でも行くか。なあ、一。一なら地回りに行かせましたよ。大晦日なのにか。田村町に盆の正月もありませんよ。町が動いてる限り、取れるものは取る。それが忍びの鉄則ですから。The thrill of the chase. Navigate the city without bumping obstacles by pressing the displayed inputs to get through the target. The distance gauge tracks how far away the target needs to get before you lose them. Quick time chases. That's funny. That was smooth. Smooth move! Go! Something happened there. The game crashed. ただで済むと思ってんの？いかがわしいもんじゃねえよ。動物が映ってるだけのビデオで疑うんなら再生してみろ。知ってるよ。でもそれを裏っつって高校生に売るのはよくねえよな。見逃せよ。一番中学時代のよしみだろ。それにこれっぽっち、お前らヤクザのしのぎに影響ねえだろ。それが影響大ありなんだよな。偽物売られて荒川組に泣きついてきたガキども見捨てたら、せっかくの大門が汚れちまうでしょうが。ああ、ガキから巻き上げた金、全部出しな。
rude. Yeah, Knuckles too. See, choosing commands. During battle, you will select which actions to take using command menus at the bottom left corner of the screen. Select the attack command to attack with the weapon on the hand. Give that a shot. You can select attack again before a fallen enemy gets back up. A regular attack will change to a powerful opportune strike. Opportune strikes really dish out the pain, so take every chance you can get. Using items. The red gauge is at the bottom right, where my camera is, of course. Is your energy or HP? Casca's HP reaches zero, the game over! HP can be recovered using items. Why not take this opportunity to take a bite of your onigiri now? Any flavor will do. Defense! Select guard for Casca to defend himself until his next turn. This will decrease the damage you take and protect against both bleeding and stun. You know, the enemy's next attack will be a powerful one. It might be best to put your guard up. Just a thought. That's it for the tutorial. Time to be Ushio. Oh, and one last thing. If there's anything like a bicycle or a street sign near an enemy, normal attack will change to a weapon attack, leading one to use, or in some cases kick, the nearby object to unleash some serious hurt. Started bleeding. Got him! Yeah, baby! こいつ昔から悪い人だけ target てんだ。でもやりましたね。今日の忍びのノルマ一発で達成じゃないですか。何言ってんだ。俺は高校生に対してやれ。え？せっかく取った金を。そうだ。わざわざこいつに騙された崖を全員見つけて。そうだって言ってんだろ。 そうだ、みず。ここどうなってる？名言作で不意打ち食らっちまってな。ああ、単行部できちゃってますな。ちげえ、紙だ、紙。パンチ当て直したばっかなんだよ。せっかく。It was looking fresh. <笑>顔面にも何発か食らっちまって、かっこつかねえぜ。いつものことじゃないですか、兄貴。ド M ですか。ド M？ 俺が？そうっすよ。だって兄貴いつも弱い相手でも一方的にボコりまくるようなことしないっすよね。様子見ながら戦ってるっつうか。ああ、そのことかい。 前から不思議だったんすよね。プロレスじゃねえんだし、敵の技受ける必要ないっしょ。確かにその方が殴られねえしいいのかもしれねえけどよ。なんか俺に合わねえっていうか、それって勇者っぽくねえんだよ。勇者？おう、ほらよ。
勇者のつもりで戦ってんだよ。喧嘩になると頭の中で自然に回っちまうんだよ。ドラクエの世界が。うわ、またドラクエっすか。兄貴どんだけ好きなんすか。悪いかよ。いいだろう。そっちの方がアドレナリン出るし、全力出せんだよ。勇者って、俺たちはヤクザですよ。沢城の頭もいつも言ってますでしょ。やられたら終わりだ、先にやれって。今の話聞いたら、またドヤされますよ。Guys, outfit is ridiculous. 切り取り程度のしのぎで殺しなんかしちまったら、それこそ終わりだろう。ほら、荒川のおやっさんがいて、頭がいて、おめえがいる今の暮らしが好きなんだ。それを壊すようなことはしたくねえ。もうあの頃みてえな。どん底には戻りたくねえからな。あの頃って何年遅れのドラクエをソープランドの事務所で一人ずっと遊んでいたガキの頃の話っすか。ま、そのおかげで今の俺があるんだけどな。ガスが一番って人間は、そうさ、荒川のおやっさんから教わった度胸と勇者から教わった勇気でできてんだ。人生の教材ってやつっすか。俺もやりたくなってきたな、ドラクエ。おお、やれやれ。ただし、騙されたガキどもに金を返してきた後でね。あ、そうでしたね。じゃあ、俺この金返してきますね。ああ、終わったらタバコ屋の前で落ち合おうぜ。よし。いやあ、イチ。竹雄のおっちゃん、元気かい？おかげさまでな。スナック道夫のママがお前のことを探してたぜ。イチに店に来てほしいってよ。道夫ママが？俺に何の用だ。それは知らんがね。とにかく伝えたぜ。ママが何かのトラブルに巻き込まれたのかもしれねえ。決まっていくわ。 To the bar! A mini-map here. One or two to run. Marketplace there. Pretty cool. I've played mini-games where it's just in like traditional Japan.You know, like modern day Japan, you know, instead of like some kind of fantasy thing or, you know, skew. Oh, Ichi! Kuru no matte da yo! Chotto ippan tsukio e yo! Omisoka nan dashi sa.用事って何みたいなことか。師走に暇なやつなんてあんたくらいしか思い浮かばなくてね。何言ってんだよ。俺は今しのぎの最中だよ。何がしのぎの最中さ。かっこつけやがって。うるせえこのアルチュー。よーわし、お前が生まれるずっと前から飲んでんだ。だけどこの通り、ピシピシて。まったくよ。感情ボロボロなんだろう。Yes. 本当に死んじまうぜ。悪かったよ。ありがとうね。See, Castiga's personality. Style, passion, confidence, charisma, kindness, intellect. Castiga's personality may improve depending on his actions. These traits represent Castiga as a person, and refining them will earn him a slew of perks and bonuses, such as unlocking new features or characters to talk to. That's cool.Personality traits.
The following are the six traits of Kasuga's personality. For passion, confidence, charisma, kindness, intellect, and style. Try out all different kinds of activities to make Kasuga the very best man he can be. Oi, Ichi! Takeo no ochchan yo. Michio mama wa yopparatteru dake ja ne ka. Imasara nani itte nda? Kono 20 nen シラクのママなんて見たことねえよ。それよりよ、桃源郷でトラブルみたいだ。すぐに行ってやれよ。桃源郷で何があったんだ。詳しくは分からんが、ソープなんだからいろいろあるだろう。客と女の揉め事とかな。早く行ってやれ。分かった。Konbanwa! Konbanwa, game god! How you doing? Welcome in. Good to see ya. I'm already tired. Oh my gosh, that's the emergency. お前が散々漏らしたクソを片付けたのは誰だと思ってんだよ。田んぼの時の話を持ち出すんじゃねえ。小学5年まで漏らしてたじゃねえか。This is Dan? うるせえ。あん時はたまたま腹壊してただけだ。It's funny the way it runs. So determined to get the plunger. Pizza. Sounds like a combat opportunity. Oh. Pretty scary. This is my first Yakuza game good. So now. Select skills to unleash your special attacks. Ooh. There are three types of skills: attack, recovery, and support. On-screen prompts may appear during attack skills, which deal opportunities to deal extra damage, which offers by pressing square repeatedly or pressing triangle at the right time. Skill cost MP, mental points to activate, and your current MP can be seen as green gauge at the bottom right. Keep an eye on it. Oh my god, he's flopped. Press O in time with enemies. Attack, perform a perfect guard and decrease the damage taken. Or perfect guard any time Kasuga is standing. Oh, good to know. Much like the guard command, perfect guard will also defend against the bleeding and blah blah blah. Get him! Boom! Dunked!
ありがとうございます。はい。Let's see here. Save. That'd be a good one. Let me test something. I just saved, so we're okay. When was your first Yakuza game, Game Guide? Difficulty wasn't there, but it was in the game. How's that fair? One second. One second here. Let's set this up. I just wanted this to be like a casual playthrough, so kind of want to bump it down to easy because we're just here to kind of enjoy the characters and the story. So I guess normal is the easiest. You gotta complete the game to get harder difficulties. Okay. Good to know. Good to know. Now I know. なあ、ばあさんとこにあんだろ？桃源郷に持って行ってやってくんねえか。そんなもんお前が買ってやれ。桃源郷は実家も同然だろうが。普通お前くらいの年になれば実家に仕送りするのが当然ってもんだ。そんな金あるわけねえだろう。自分の生活だけで毎月カツカツだ。いっそ荒川組なんて三次団体抜けて羽振りのいいとこに拾ってもらえよ。下っ端でも今よりかいい暮らしできるだろう。バカ野郎、俺は荒川のおやっさん以外と杯川月なんか1ミリもねえよ。従順なこった。そういや一、ちょいと小耳に挟んだんだが、荒川のガキンチョの子守係になったんだってね。言葉に気ぃつけろ。バカは俺と同じ年だ。ガキンチョじゃねえ。何がバカだ。時代劇じゃあるまいし。それに子守じゃなくて介護だ。バカは小さい頃から病気で。車椅子が必要なんだよ。だからって外出の度に組員に面倒見させるのかい。荒川もガキのこととなるとケツが青いね。バーバー、それ以上大安さんのことを悪く言うと承知しねえぞ。お疲れ様です、兄貴。まあ、三つ、高校生に金返してきたか。はい、ずいぶんと感謝されちゃいましたよ。そいつはよかった。喜んでる場合ですか。
次のしのぎで上がり出さないと今日こそ頭に殺されますよ。分かってるよ。で、次のしのぎってのは切り取りっすよ。相手は闇金から50万借りたっきり1円も返済してねえ男です。 Don't have money to borrow。 ヤクザが脅してもビクともしない野郎らしくて、他の組が手を焼いていた債権をうちが買い取ったんです。よし、じゃあ荒川組の威厳にかけてきっちり回収しねえとな。はい、沢城の頭から手荒な手段使ってでも財布取り上げてこいって言われてるんだ。で、その借金男はどこにいるんだ。今の時間なら第三公園にいるはずです。先に行って様子見てますんで、兄貴もすぐ来てくださいね。わかった。Park 3, eh? Here we go! Oh, 兄貴。借金男はいたか。はい、あれ見てください。あいつが平塚って男です。あいつか、知ってんすか兄貴。まあいい、行くぞ。ああ平塚さんよ、優雅な休憩時間だな。借りた金を1円も返さずに吸うタバコはうめえか。おぉ、なんだそれ、ヤクザ舐めてんのか。他の組には通じたかもしらねえが、債権が荒川組に回った以上覚悟すんだな。痛い目に遭いたくなけら財布置いて。A big dude。 やめんじゃねえぞこら。返せねえもんは返せねえ、そんだけだ。相変わらずでっけえな、グレート平塚。誰だてめえ。ガキの頃よくあんたにプロレスごっこしてもらったよ。あんたガキ相手に本気のパワーボム決めるから怖えのなんのって。お前ソープの一番か。こいつと一緒にいるってことは。ヤクザになるとはお似合いの結末だな。そっちこそ自衛隊行って夢破れて出戻りか。世間厳しいね。てめえには関係ねえ。そうも言ってられねえのよ、ヤクザにとっちゃ上の命令が絶対なんでね。どんな手使ってでも財布取ってこいって言われてるんだわ。つうわけで財布ちょうだい。返す金はねえっつっただろ。頼むってグレートさんよ、財布渡してくれるだけでいいだって。あんたを相手に手荒な真似はしたくねえんだよ、わかるだろう。大人になってまでパワーボムで俺に泣かされたくねえってか。ちげえよ、カムロ町界隈の中学生最強だったあんたがタップして降参する姿なんか見たくねえってことだよ。ソープの一番ごときが舐めた口聞きやがって。そんなにこれが欲しけりゃ力ずくで奪ってみやがれ。よっしゃ、タッグマッチで行こうぜ兄貴。お前はレフリーだ、手出すんじゃねえ。えごちゃごちゃ言ってんじゃねえぞこら。 Oh my gosh、Very intense。ぶっ壊してやるよ。手加減しねえぜ。よし、行くぞ。ほら来いよ。これで。I tried。俺の番だな。ほら。行くぞ。You're dead. Hey, level 3. 強くなった気がするぜ。
やっぱりあんた強いな。だが勝ったら俺だ。約束通り財布はもらってくぜ。頼む、それだけは勘弁してくれ。お願いだ。なんだよ、ちゃんと金持ってんじゃねえかよ。お前、花っから踏み倒すつもりだったんだろ。え？何やってんすか、兄貴。え？何って、なんか余計なもん入ってたからよ。余計なもんって、これ金？グレートさんよ、約束通り財布はいただいてくぜ。え？ああ。Good guy, Ichi. よし、行くぞ、熱。ちょっと、兄貴。どういうつもりっすか。なんで金回収しないんすか。平塚は踏み倒したりしねえよ。いつか必ず返す。なんでそんなこと言い切れるんすか。大晦日にまで突貫工事の現場に出てるやつが目的もなく働くわけねえだろう。あいつの吸ってたタバコはよく見ろ、しけもく。そこらに落ちてたやつ拾って吸ってたんだろう。とはいえ財布にちゃんと金入ってましたよ。明日は正月だからな。母ちゃんに少しでも分を食わせてやりたいと思って銀行から下ろしといたんだろうな。だからって返済を延滞していいとはならないし。昭和通りを通ったとこに古い駄菓子屋があるの知ってるか。え？確か少し前に閉店した店ですよね。それが何すか。あの店が平塚の実家、お袋さんの店なんだ。そうなんすか。1年くらい前にお袋さん体壊して結局店閉めた。この前見舞いに行ったらすごく痩せててよ。でも嬉しそうにしてたぜ。息子が看病のためにカムロ町に帰ってきてくれたってな。じゃあ平塚が借りた金ってのは。お袋さんの入院費と手術費だ。でもこのまま帰ったら俺たち沢城の頭に殺されちゃいますよ。な、問題ねえって。頭からは財布取ってこいって言われてんだ。財布ならほらね。そんな意味で言ったわけないでしょ。頭からだ。マジっすか。はい、もしもし、一番です。せーぞ、オールは2階以内に出ろって言ってんだろ。すみません、頭。お前ひょっとしてまだ利回りしてんのか。はい、ちょうど今日のしのぎが全て終わりまして、今から事務所に帰ろうかと。帰ろう。もう若の付き添いに行く時間だろうが。すみません、今すぐダッシュで向かいます。さっさと行け、若がお待ちよ。何やらせてもせえな、てめえは。はい、すみません。分かってると思うが、変な場所に出入りするんじゃねえ。若にもしものことがありゃ、お前の命がいつだってもけじめやっつけれねえんだからな。はい、もちろん。若の付き添いですか。やべえ、すっかり忘れてたぜ。ミツ、これ持って先に事務所戻っててくれ。ちょっと、こんなの俺から頭に渡せるわけないっすよ。付き添い終わったら連絡くださいよ。俺適当に時間潰してますから。Like, I'm not gonna be the idiot that gives him just a wallet with nothing in it. Save. This running animation is so dramatic. It's great. To the apartment! Go! Oh, I'm so tired. Ugh.
Wish I had time to take a nap, man. おい、姉ちゃん。え、若、いや、荒川雅人さんは本日はまだお見えになっておりませんが。そうっすか。 He's so serious. まさか夢乃さんの誕生日ですよね。手ぶらじゃないだろうな。一応買ってきたんですね。時間もなくて大したプレゼントでは。まあいい。それよりうち 親父に喋ってないだろうな。もちろんっすよ。何か聞かれたらデパートに買い物に行ったと話したけど。はい。あのジジイ、いつまでも俺をガキ扱いしやがる。心配なんですよ。若のことは大切だから。 Someone's a little grumpy. You have to wake up at like 8 a.m. all week and blech. Even one day where I could sleep in, it was like, I woke up at 8 anyway and I was like, great. Now I'm closing all next week, so I'm hoping I can try and stay up as late as I can today so I can fix my sleep schedule. Daijoubu desu ka? Waka. Daijoubu da. Mou sugu tsukimasu nde. Iya, mada iku na. Soku ni hairu. E? なんすか？それ海外から取り寄せた最新のエフェドリンだ。エフェ？一種のドーピング薬だ。交感神経に興奮を与えることで弱った体でも健康体と同じように動かすことができる。効果は短時間だが速攻性がある。ちょっと、なんでそんなもん持ってんすか？ 今日は俺も女の誕生日だ。こんな体で恥かかせらんねえだろう。いやでもそれヤバい薬なんじゃ。日本じゃ認可が下りてねえってだけの話だ。ここにいて。え？俺無理っすよ。やめましょうよ。若、こんなの危険ですって。憎しみねえやつだな。
わか？わか？わか？行くぞ。わか。I'm sure this is gonna end well. いらっしゃいませ。体良くなったの？びっくりしちゃったよ。おい、夢野さんは？はい、なるべく早くお呼びを。なるべくだよ、すぐだろ。先ほど別のお席に着いたばかりでして、それに今日はお誕生日で大変に混雑して。ちょっと。そこ、話しつけてきます。大丈夫っす。紳士的にやりますから。おう。はい。So much sass. No one takes Ichi seriously. We find her?ごめんね、こんなに混んじゃって。謝る必要なんてないさ。逆に客がスカスカだったら僕が気を使ってしまうだろ。なんだ君は。まあ、なんつうか、そのそちらの女性をお迎えに。ちょっといっちゃん、お店が決めた順番を守るべきでは。まあ固いこと言わないでくださいよ。今回はひとまずこっちが先ってことで。悪いね。Ruh-roh. He's probably important. 何しやがる。お前こそどういうロジックで話してるんだ。だと話にな。何かとこれ分かるように話せてんだ。何が紳士的だ。揉めてんじゃねえかバカ野郎。すいません、お騒がせしました。でも
こいつも悪気はないんだね。悪気はない。ああ、店が決めた順番ってのは建前だ。水商売で客を全員同じに扱えってのは結局無理がある。使う金が桁違いの客もいるだろ。資本主義の建前と本音ってやつは。ほう。それにこいつは俺の女でね。なるほどね。ご理解どうも。じゃあお騒がせしたお詫びにお酒でもいかがです。メニューから遠慮なくお好きな酒を選んでもらって。お酒なら結構です。ほう、ひょっとして下校とか。じゃあ酒も飲まずに女を口説くのならこれがいるでしょう。Burn. 結構です。受け取るわけにはいきません。それじゃあ俺の気が収まらないですよ。じゃあ代わりに。結構です。立場上贈り物は相手と中身と選ばないと。 Like a politician or something。 何が立場上だ。偉そうにてめえ。同居あるな。あんたはどこにいるんだ。仕方ない。はっきりさせないとこの会は終わりがなさそうだ。It's the police commissioner. Of course.名刺も交換する相手は選ばないと。こんなとこで飲んでていいの。別に法を犯してはいません。さあこの女性を連れてお席にどうぞ。There was a place in town. It's very, very tense. 夢のさん、おめでとうございます。こんな高いお酒飲めて、夢のさん、私たち超ラッキーです。おいおい、礼を言う相手が違うんじゃねえか。そうよ、まったくこの子たちったら。ごめんなさい、マサトさん、ありがとう。まあ、いいって。この店で一番高いボトルだろうな。こいつらもめったに飲めないだろうし、テンション上がるのも仕方ねえよ。わか、さっきはすみません。鳥のくせに強がりやがって。ああいうやつに限って見てねえとこで金をせびるんだ。あの野郎よく来るのか。いや初めてで。夢野さん、プレゼント何だったんですか。何言ってんの。私はこうやって来てくださっただけで十分よ。本当に相変わらずラブラブですね。羨ましいな。私もマサトさんみたいな彼氏欲しい。おい、イチ、お前のから見せろよ。いや、はい。でも、俺、こういうの慣れてねえっていうか、その…早くしろ。すみません、気持ちだけですけど。だから俺プレゼントなんてどうすればいいのか分かんなくて。 しかも若の女出てんじゃなくて、若の彼女さんに渡すなんてなおさらもうわけ分かんねえっつうか。でも店で一番高いやつ買ったんです。 それはマジですから。フフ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 フ。私のお母ちゃんの持ってんのと同じやつ。コアリ。一番が一番高いもの買ってもセンスはジジイってか。
一番どころかビリッケツだわ。こいつはいや。ガーレン。まあ、そんなこったろうと思ったよ。ほらよ。It's too much. There's so many diamonds. On a watch. Uso. こんなの?さすがは俺の女だ。価値がわかるんだな。いくらすんの?マンション一個くらいだ。と言っても、庶民が買うマンションの値段じゃねえけど。でも私こんなのもらってどうしたら。いいんだって。じゃあ次は一緒に住むマンションも買わねえとな。夢野さん、フロントまでお願いします。おい、今そういう場面じゃねえ。イチ、また繰り返す気か。いい女の誕生日だもんな。仕方ねえさ、行かせてやれ。ごめんね、でもすぐ戻るから。気にすな、ゆっくり行ってこい。優しい。じゃ飲み直すか。お前らのくだらねえ話の相手でもしてやるよ。話し相手じゃなくて愛人にしてよ。あれはよ。夢野に聞いてみなよ。もうお仕置きされちゃいますよ。でも私も立候補しよっかな。 You get up close to getting your money. でも今日は飲みがかりだしね。ちょっと待って。ねえ堀之内さん、帰るよ。あのチンピラと同じ空気を吸いたくないんでね。誰だあいつは。ああ、マサトさんのことね。あれはヤクザの息子。そうか。でもお前のためにたっぷり使ってくれてんだろ。大事にしなよ。冗談じゃないわよ。飲み方もお金の使い方もむちゃくちゃだし、さっきだってとんでもないものプレゼントしてきて、今度はマンション買うだとか。もう怖くて。怖い？そんなものもらった次の日に全部売ってしまえばいい。だってそんなことしたら何されるか。何が怖い？脅迫か暴行か。そんなことになれば俺が即逮捕、即懲役にしてやる。そうよね。じゃあ明日売っちゃおっと。一緒に行こうよ。しかし Cold-blooded。 金で何でも手に入ると思っているバカもまだいるんだな。そうなのよね。でもそんなゲスな人間と堀之内さんは大違い。じゃあせいぜい巻き上げてやれ。わかった、じゃあ後で。 What the hell?バカ、いつからそこに。あのバカ。おう、用足しは済んだのか。
俺は帰るから、それで払っとけ。余ったらケツ拭く時にでも使え。This game is dramatic. Heading your way, Mitsu. So bad. Oof. Back to the office, back to the office, back to the office. Hey, no, Ura Video Yawa. Kyo, Aniki ga kichit to shimemashita. あれだけやられりゃ、もう勝手な商売はしないし。で、そいつからいくら取れたんだ。それはビデオ屋から取り上げた金は高校生に返しました。裏ビデオっつっても偽物だったんだ。そうか。なら聞いてみの方は。はい、そっちはバッチリっす。頭の命令通り財布を取り上げてきました。利息分も含めて全額入ってます。珍しく上出来じゃねえか。なんていうわけねえだろ。この帯封は若が使ってる銀行のもんだ。おい、イチ、若とどこに行ってた。ただの買い物っすよ。それは若からいただいたんすよ。いただいただと。てめえがせびったんじゃねえのか。しのぎあげれねえからってせがいことしてんじゃねえよ。そんなことしねえっすよ。俺だってそんくらいのプライドはあります。海に金も納めねえで何がプライド。なんだその目は。痛くも痒くもねえってか。それじゃあけじめにならねえ。てめえもヤクザの端くれならけじめのつけ方ぐらい知ってんだろ。おい、道具持ってこい。どうした。ヤクザのくせにやり方知らねえのか。なら教えてやる。うまいこと関節に入りゃすっと落ちる。
そんなことは稀だがな。なんで。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。おい、イチ、ちょっとつらかぜ。はい。助かりました、おやさん。もう少しうまくやれんねえのか、ジョートは。頭は俺が嫌いでしょうがないんすよ。俺は死ぬから騎士ですから。ジョーの気持ちも少しは分かってやれ。組の金庫番としてそれなりに苦労してんだ。それは分かってるんですけど、頭の言う任侠ってのは俺の考えとどうも違うような気がして。俺の場合は金よりももっと義理人情っつうか。人それぞれ考え方は違っていいのさ。それが荒川組のパーティーってもんだ。パーティー。お前ゲーム好きだったろ。あれで考えてみろ。必ず一つの組織ってのには個々の役割ってのがある。お前みたいに後先考えねえで前に突き進む奴がいて、フォローしてくれるミスがいて、たるんだ空気をきしめる沢城がいる。そうやって組織ってのは回るんだ。なるほど。じゃあおやっさんは王様っすね。王様か。まあどちらにしても俺にとっちゃみんな可愛い息子だ。そういや今日はマサトの面倒を見てくれたんだろ。はい。すまねえな、家のことまでお前らの助けを借りて。どうだ、あいつ元気にしてたか。ええ、そいつはよかった。ザキヤ、俺の電話にもお電話しなくてな。組じゃ王様でも家庭じゃ裸の王様ってところかな。さてじゃあ20世紀を締める飯を食いに行くか。な、一番。はいっす。It's cool how story focused this game is. It's pretty neat.You know, the bathroom though, so I'm waiting for like a good time to like pause. いつもこいつもイチャイチャしてますね。お前、女の方どうなんだ。いません。俺は女には軽く騎士で。しけたようでしょ。そりゃ、おやっさんはモテたでしょうけど。てめえ、何舐めた口聞いてやる。いや、過去形で言うな。今も現役でモテてんだろうな。でもな、俺もこいつとなら正体持ってもいいと思った女は今までに一人だけだ。え、マサトの母親だよ。ああ、まだお前には詳しく話したことはなかったっけな。ええ、もうお亡くなりかとは。一応24年前のちょうど今日、大晦日だった。俺は氷川興産って国の下っ端だよ。そこの組長から娘をもらってくれねえかと言われてた。それが若のおふくろさんすか。慌てんな。俺が心底惚れてたのは別の女だ。あかねえと言った。ん、でもそれじゃ組長のお嬢の方は適当に返事はぐらかしてりゃそのうち立ち消えになると高く食ってた。だから茜とは隠れて付き合ってたよ。あれな、子供ができたって言ってくるのかな。
となりゃお嬢か赤間かどっちと一緒になるか考えるまでもね。ただ茜と子供のことを組長に蹴り出すきっかけは見つけられなかった。でようやく腹決めたのはもういつ生まれてもおかしくねえって時期よ。俺には決めた女がいる。組長に頭されてそう言った。ただじゃ済まなかったですよね。散々袋叩きにされて年を越した頃には半殺し。それだけで済めよかったんだがな。組長は茜と腹の中の子供まで殺せと組の門に命じたんだ。そんな、いくらなんでもそこまで。ああさすがに俺も身を疑ったよ。組長はマジだった。あそこの組じゃ殺した人間をしたいことを始末しちまうこともあった。組長のメンツ潰した俺らもその標的にされたわけだ。そっからはどうやってその場を切り抜けたのか。俺はとにかく死に物狂いで逃げ出した。向こうも俺を半殺しにしたと思って油断してたんだろう。その時茜はもう産気づいてて病院に行ってた。俺は電話をかけてすぐにその場を離れるように言った。組の門が病院に差し向けられたからな。そして町を出ようとこの中で落ち合うことにしてた。小さな、うん、だが何時間経っても彼女は来なかった。連中に一度待っちまったのかと思った時俺宛に電話がかかってきた。Had a rough life. Akane-kan. Omae nani shiten da? Tekkiri yasara ni tsukamatta kato. Akata. わかった。今どこだ。すぐ迎えに行く。新宿駅のコインロッカーのとこ。よし、そこで目立たないようにしてろ。ダメ、奴らが来た。どうしよう。茜、連中は赤ん坊を抱えた女を探してる。赤ん坊をロッカーに隠して目立たないように一足を離れろ。大丈夫だ。赤ん坊は俺がすぐ取りに行く。お前は安全な場所に着いたらアルプスのマスターに居所を伝えてくれ。急げ、赤ん坊をロッカーに。分かった。この子お願い。赤ぜ。おい、いたぞ。女だ。行け行け行け。おい赤ぜ。女、さっと向こう行った。おい、早く探せ。Ruffians. Okay.
ってる。待ってくれよ。何なのあれ。マジで。いいよ。ラキー。入ってくれ。警察に通報する。Has the same face. Well, she's not breathing. I mean, he was stuffed in a locker. と俺は病院に駆け込んだ。するとマザットが見てくれた医者は低体温症による多臓器不全だと。若の病気はその時から。あの日は寒い夜だった。ナト君、いや1分でも早く俺が抱きしめてれば後遺症を免れた可能性があったらしい。安さんのせいじゃないっすよ。だってそんなの仕方なかったじゃないですか。エジ、マザトのことをお前にも苦労かけるな。苦労だなんてそんな。結局アカネとはそれぎりだった。あいつは馴染みのスナックに逃げ込んだが、そこにも手が回ってた。氷川興産に連れ去られて殺された。俺が赤ん坊を病院に運び込んでた頃にな。氷川興産の組長と組員の何人とはそれから何日も死ぬうちにこの町から消えた。組を潰れて。それってもしかして大家さんが。いや、何でもありません。長話に付き合ってしまったな。だがお前にはいずれ話しておこうと思ってた。当世無とはいえお前も俺の息子だ。そんな俺なんか。しけた話はこれまでだ。さあ外で飯を食いに行くぞ。腹立てるな。へい。Sad day. Poor guy. Rough life. せっかく一から王様の称号を授かったことだ。今夜は中華の王様でも食うか。中華料理の王様。あ、餃子っすか。中華の王様といえば北京ダックだ。北京ダック。北京ダックってアヒルでしたっけ。うん、釜の中でアヒルを丸焼きにするんだ。焦がさねえように慎重にな。食うのはパリッパリに焼けた皮の部分だけだ。飴色になった皮を削いで薬味と一緒に生地に巻いて食う。すると皮の香ばしい匂いと甘辛いタレが口いっぱいに広がる。うまそうっすね。中国でも昔は宮廷でしか食えなかったって料理だ。そりゃ中華の王様で間違いないっすよ。よし、じゃあ
神室町でデキンダックが食える店を探さねえとな。よし、絶対見つけてみせますよ。Oh, good. Can finally go to the bathroom. Alright, I'll be right back. I'll continue the story. Considering we're still on chapter one. BRB! Story continue! Not a sheriff. Nailer, just bam! Full shoulder check. Man, I want to do a long stream of this, but man. I'm so tired. I'm so tired. I feel like a good way to fix my sleep schedule would be to take a nap. あとちょっとで新年を迎えようって言うんだ。従業員だって家で年越ししてるだろ。でも食いたかったっすよ。また連れてきてやるよ。約束だ。あざっす。待ってるよ。北京ダック。少ししろよ、同僚に。一番、
前から言ってんだろ。すみません。外でヘラヘラ笑うのはやめろ。極道が反省で笑うの。家族の前か。相当やべえ時だけですよね。ああ。ヤクザは顔で生きてんだ。おっす。北京ダックはお預けってくるで。いつものおでん屋でも行くか。おっす。どうした一、クソでも漏れそうなのか。うるせえ一。たまには家の手伝いしてんのか。いや最近は全く。大切にしろよ。自分が生まれ育った場所なんだ。こんなとこで生まれ育ったっつうのも特殊すぎて。どんな形であれ家は家だ。亡くなっちまえば二度と帰れねえんだぞ。23年前の1月1日、俺はこのソープランドの浴室で生まれたらしい。Flashback. ソープ場だったおふくろが出産直後に俺を置いて消えた。てな話はだいぶ後になって父ちゃんから聞いた。父ちゃんって言っても血のつながりだ。俺を引き取ってくれたソープの店長だ。実の父親については一切聞かされてねえが、どうせ雪吊りの客だろ。一番を見てくれ。ほらおいで一番。待って私が抱っこする。俺はこの町の奴らに育てられた。賢者クズって呼ばれてるような連中が俺の親代わりでして。じゃあ俺もそのクズの一人ってわけか。親さんは違います。親さんは俺にとっての憧れ、いや神様みたいなもんっす。今度は王様じゃなくて神様か。川の親さんと出会ったのは俺が中学を出た頃だった。育ての父ちゃんが死んで以来、俺は高校にも行かず、当てもなく生きてる。金のために誰かで邪魔せず金貨ふっかける毎日。そんなどうしようもねえバカには天罰ってのがあった。その日俺が半殺しにした相手はヤクザだったんだ。俺はヤクザの事務所に転勤され、返しと呼ばれる強烈な復讐を行った。このままじゃ殺される。俺は助かりたい一心でその名前を口にした。荒川組、俺殺したらあの荒川が黙ってねえぞ。当時荒川組といえば
殺しの荒川組で鳴らす武闘派組織だ。ヤクザに興味のねえ俺でさえ耳にしたことのある名前だ。それをちらつかせればこいつらビビって俺を殺せないはず。お前荒川んとこのもんなのか。Probably Arakawa. Right. 俺の浅はかな考えは裏目に出た。よりによってこいつらは荒川組と島争いの真っ最中だった。おたくんとこのガキがうちの組員を半殺しにしてくれてな。カスが一番ってガキだ。今うちで柄を押さえて返して押しけりゃ荒川の組長が直々に取りに来い。会ったこともねえ荒川なんて男が見ず知らずの俺を助けに来るわけがねえ。もうやっちまいませんか兄貴。そんなガキ一人のために荒川が出張っちゃきませんよ。殺しの荒川は身内にも冷酷ってわけか。待たせたな。ガキ相手に本気になるクソヤクザども。そうになったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな。もうけじめつけるってんだ。そうか。じゃあ指一本でどうだ。そこで協調返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。わあ。帰るぞ、クソガキ。ありがとう。礼なんていらねえよ。おめえのために指を落としたわけじゃねえんだ。ヤクザってのはよ、顔と看板で勝負してんだよ。それが何より大事なんだよ。あの場でお前を返してくださいなんて頭を下げちまったらどうなる。荒川組の看板が下がっちだ。ヤクザは一度でも弱いとこ見せたらしまいだ。あの場でけじめつけるには殺す方がなかったってだけだ。でも俺のことなんか知らないって放っておいても。どうして。さあな、俺を知ってたガキの前でカッコつけたかっただけだな。その瞬間俺の人生はこの人に向けて伸びる。まっすぐな道になった。お疲れ様です。組長、またてねえか。何度言ったらわかるんだ。ガキにやる杯はねえんだよ。構うな、ジョー。それでも俺は杯をもらうために事務所の前に立ち続けた。雨の日も炎天下の中も。お疲れ様です、組長。誰こいつ、親父の知り合い。マサド、先に上がってなさい。ヤクザなんかになろうとするんじゃねえ。お前の父ちゃんと母ちゃんが泣くだけだ。俺には親父とお袋もいません。育ててくれた養父は去年死にました。
100日目のことだった。Should have brought popcorn and I'd watch a movie. Yeah, あそこのおでんはやっぱりうまいっすね。本当にごちそうさまでした。おやすみ。おう。すぐカウントダウンっすね。ちょっとやめてください。大晦日に一人で来るなんてナンパされに来てんだろ。違います。お高く泊まってないで俺らと遊ぼうや。クズを掃除するのも俺たちクズの役割だな。おい、お前ら、20世紀も終わりになるってのに病院で年明けするのは嫌だろう。このおじさんにぶん殴られる前にここから消えるんだな。ああ、なんだおっさん、邪魔すんじゃねえよ。誰だあんた。登場会荒川組だ。おめえら酔っ払った勢いで女に絡んでんじゃねえ。とっとと家に帰ってジャーの誰でも聞くんだな。はあ、おたくらヤクザか。おいおい、ヤクザだってよ。確かにパンチかけてるこいつ。マフィア映画のキャラみたいな格好しやがってコスプレしてんのが。ふざけた口聞けんじゃねえぞ。おやさん、ここは俺に任せてください。お前の喧嘩ももう数年ぶりだな。前より強くなったこといいが。We'll see. 面白い。やっちまおうぜ。Street punks. よし、行くぞ。取っておきな。見せてやるよ。Don't.Finishing him! Boom! Not good idea when you're the only one left. You can take aggro when you're the only person. It's so funny. Oh my god! It's so funny. Ugh.大丈夫かい、姉ちゃん。ああ、来ないで。おい、噂に俺ぐらい。これでいいのさ。俺たちヤクザだ。そのこと忘れんな、姉ちゃん。はい。さてと。じゃあまた明日な。21世紀になったらちゃんと国に顔出せよ。はい。おやさんも良いお年を。うん。かっけえな。よっしゃ、もう一杯だけいっちゃうか。Super beer.
お兄さん、起きて。お兄さん。やべ、寝ちまった。危ないよ、こんなとこで寝ちゃ。ちょっと、身分証を見せてくれるかな。身分証？正月早々、物騒な事件があってね。免許証ある？ない。財布がない。いいわんこっちゃない。こんなとこで寝るからだよ。どうする？盗難届出す？今交番忙しいから署まで行ってもらうよ。明けましておめでとうございます、おやつさん。朝早く行くまで大事ねえ、バリバリ起きてました。今なら事務所に顔出せるか。わかりました、初詣ですか。いや、どうしても事務所に行く。こいつけよ、もらおうな。はい、わかりました。Police around. Wonder what happened. Somebody probably got murdered, and now stuff's gonna go down. That would be my guess. You know, Yakuza stuff. Just wait. You, where are you from? Where are you from? Arakawa Gumi, but... You, you did it! I wonder what happened. Huh? What is it?お前こそ何者だよ。さっき組に決まってるじゃねえか。 No, no, I got weapons too. 俺の番だな。どれあれ。取っておきな。見せてやるよ。行くぞ。行くぞ。どうあれ。He missed. Hey!Down. Oh, good. I'm bleeding. Oh, good. Bleeding scary, huh? Good thing we're kind of tanky. Run away! Nan dattan da? Ma, Sakagi gumi tte itta ra Arakawa gumi to Izakoza no tae no kumi dashi da na. Otto, hae toko jimusho ni ikane to.おはようございます。おう、ビジ、座れ。はい。いいから、座れ。あ、はい。
榊組はわかるな。前からうちに因縁つけてる組っすよ。ああ。因縁の発端は榊組が近江とつながってるって噂からだ。近江って関西？うん。近江連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えないライバル関係だ。そんな奴らと榊組は手組んでたんすか？榊はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実だな。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そしたら榊の組長修羅を蹴り通してな。せこい野郎っすね。そこから榊はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだが、何かあったんすか？2時間ほど前ジョーから電話があってな。あいつ榊の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し出した。散々怒鳴り合った結果ジョーが茶化を抜いちまった。幸い目撃者はいねえみたいだが、すでに殺害死体を見つけてる。うちにガサが入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ、荒川組が東条会に弓引いたとされても仕方ねえ。そんなりゃうちは東条会追放。こんな小さな所帯は瞬く間に解散だ。勤めに行ってもらえねえか、ユチ。何言ってんですか、おやさん。頭下げるのは俺の方ですよ。俺はずっとこんな日を待ってました。おやさんに恩返しできる日を。10年や20年そこらの無職暮らし、喜んでやらせてもらいます。一、that's how you know he's like fully committed to this clan, because he's like, yeah, send me to prison for a third of my life, I don't care. どうしたい？どうしたじゃないっすよ。今日は正月&兄貴の誕生日じゃないっすか。そういや、そうだったね。ちょっと、何寝ぼけてるんすか。パソーで行くんすよね。去年と同じカムロ神社でいいっすか。俺は行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか？ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして沢城の頭に何か頼まれたんですか？まあ、そんな時だ。Basically. 新年創造厳しいっすね、頭は。極道になった以上、盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日、極道だ。夜までみっちり忙しいんすか？それより、ミツ、お前、今、いくつだ？え？二十歳です。ってことは、10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか急に。
ちゃんと飯食って、お前いい男になれよ。は？兄貴、熱でもあるんすか？また電話するよ。Gotta turn ourselves in. First weapon attack. This game is cool. I'm digging it so far. されたことにするしかない。絶縁ですか？すまない、よそとの喧嘩なら半分で済むだろうな。今回は同じ登場会、それは相手は直系だ。でも絶縁は組に戻れないんじゃ。心配するな、本家に出回しして出所までに必ず絶縁を解いておく。ありがとうございます。それに、堅気な犯行ってことにしたのが判決に有利だからな。どんなに長くったって、俺はしっかり務めてきます。こともねえな。おいしいですよね、牛丼。いくら。He was so heartfelt about that. That was great. ありがとうございました。No one regrets a beef ball. True. のお兄さん、財布見つかった？盗難届出すなら窓口に行ってね。主文、被告人春日一番は 15 years, man. により懲役15年に処する。This should be 2016 when he gets out. Thank you.
聞いてんの。本日分終了いたしました。要弁願います。よし、you guys are gonna do anything to him. unless he lets him. Kitaze, omae moto toujoukai no yatsu nan da tte na.模範囚になって一刻も早くシャバに戻りてんだって。だが殺しはどう巻いても仮釈まで10年。それまでは俺らと仲良くしといた方が身のためだと思うんだがな。だんまりかよ。なあ、お前どこの組だ。それくらい教えてくれたっていいだろうな。なあ、荒川組だ。荒川組。荒川組ってあのちっぽけな組だろ。元東条会ってからどんな大物かと思ったら小物でがっかりだ。今なんて言った。真剣な組だって言ったんだよ。組長も確か昔殺しの荒川とか言われてたけど、今はふぬけちまってるって噂だしな。そんな真剣な組からも切り捨てられてかわいそうなやつだな。殺すぞ。やれるもんならやってみろよ。1年も耐えたのになぜやり返した。全員警察病院に運ばれた。一本の歯も残らないほどの外傷を負ってな。親父の悪口を言われたんです。シャバで待ってる組長さんか。はい、あの野郎親父さんのことふぬけだとか小物だとか抜かしやがって。親父さんが知ったら悲しむだろうな。そうなんです。だから俺は奴らを。違う、お前の刑期が伸びたことだ。どんな事情があって人を殺めたのかは知らない。だが外で待ってくれている人がいるなら耐えろ。これ以上信じた人を悲しませるな。1119番、手紙だ。大事な人からみたいだぞ。
さんから。背景一番へ。出所するまで書かずに置こうと決めていたが、耐えられず筆を取る。お前のケーキが伸びなければ、今頃盛大に出迎えてやることができていたはずだが、それが叶わず、ただただ悲しく寂しい思いで毎日を過ごしている。今でも事務所にいるとお前の笑い声が聞こえた気がして振り返ってしまう。家族のかけた家の虚しさは親にしか分かるまい。親は子がいて初めて親になるんだ。18 years, oh my gosh. 振り返って俺の前にお前の姿がある日を待ってる。通信。出所した日の晩はあの時食べられなかったベギンダックを食いに行こう。 So he's 41 now?おやさん、すみませんでした。俺、おやさんがどんな思いで待っててくれてるかも考えずに、バカなことして3年も長く待たせちまって、本当にすみません。お待たせしました。春日一番、ただいま帰りました。あれ、どうして、Cop seems like a good dude. まあ年々暴対法の締め付けが厳しくなってるからな。出迎えを控えるのも無理はないさ。親分衆が高級車で出迎えなんて昔の話だ。手紙にはちゃんと書いてあったんすけどね。最近はみんなそんなもんだぞ。さあ早く行け。はい、お世話になりました。I can't imagine just throwing away 18 years of my life. That's insane. Just to take the fall for somebody else. 誰も来るわけねえじゃねえか、このバカが。ああ？18年も無所入ってると世間知らずになるのは当たり前だが。一度も面会に来ねえ親を未だに待ち続けてるとは、たまげた精神力だな、春日一番。誰だ、てめえ。神奈川県警。でか。昔はな、今はしがない免許センターの職員だ。もう定年も間近な。なんで免許センターのおっさんがここに。失効した免許早速取り直せってか。最近はそんな面倒まで見てくれんのか。そうじゃない、俺はお前に用があってきた。なぜ20世紀最後の晩に銃で人ぶっ殺した凶悪犯様だろうな。わざわざ有給まで取ってきたんだ。へえ。でも俺がまたすぐ何かやらかすって思ってんなら大方違いだぜ。出所した人間はみんなそう言うぜ。特に出所した瞬間はな。分かった顔して喋るんじゃねえ。あんた俺の何を知ってるってんだ。
神室町生まれの神室町育ち、町の有名ソープ桃源郷で産み捨てられ、以来店長の春日次郎に引き取られ、店で働くソープ嬢たちに育てられた。その後テンプレ通りに不登校、食い逃げ、万引き、喧嘩を繰り返し、見事16歳でヤクザに就職。東条会系荒川組構成員として大した活躍もないまま、8年後同じ東条会系組織の幹部を射殺。2001年1月1日神室署に出頭。後に懲役15年の刑が確定し、ここの刑務所に服役。素行不良による3年の刑期延長を経て、晴れて本日刑期満了で出所といったところだ。へえ、やけくそに詳しいじゃないか。最近じゃ免許センターでそんなことまでわかんのか。じっくり手間暇かけて調べただけだ。はいはい、あんたが誰で何が目的かなんてどうでもいい。さっさと消えてくれ。俺は今すぐ行きたいところがあるんだな。荒川組への挨拶回りか。うるせえよ、あんたには用はねえんだ。ほっといてくれ。I was prison for 18 years right now. I would get out at the age of... お前に用があるんだ。What? 47? お前はもう自由なんだ。ただし俺も一緒についてるよ。はぁ、意味がわかんない。勝手にしろよ。すみません、パンチパーマなんて今時誰も。ちょっとやったことなかったもので。どういう顔で親父に会ったらいいんだよ、これ。フィッツン。I just laughing at him. なんだよお前その頭。うるせえ。俺の悪い店に当たっちまったんだよ。お前こそよくおっさん、何なんだ。いつまで俺のことつけるような真似すんだ。俺はお前に用があるって言っただろう。だからお前さんの用が済むまで待ってるだけだ。で、次は何するんだ。気持ち悪いやつだな。勘弁しろよ。と思えば墓参りか。鈴森千佳男。鈴森、鈴森ってあの18年前に撃ち殺されたやつか。ああ、そうだ。おう、でも誰が鈴森をやったんだろうな。目の前にいるだろう。冗談言うな。なんだと。じゃあお前、こいつを、鈴森をなぜ殺したんだ。荒川組を絶縁されて、むしゃくしゃして、その勢いでな。むしゃくしゃして人を撃ち殺した。そんなイカれたやつがやった相手の墓参りして掃除まですんのか。ましてや出所してすぐに。笑わせんな。別にいいだろ。18年前、鈴森は誰かに撃たれて死んだ。だがお前じゃない。なのにお前が国のためにやってもねえのに自首した。そんなことは所轄の刑事部長から裁判官まで全員分かってたんだ。春日、お前は無所の務めも終えたんだ。なぜ今でも嘘をつく。本当は誰がやったんだ。俺だ。俺がやったんだ。
呆れたやつだ。つうかあんたよ、いい加減しつこいぜ。そろそろ本題に入ってくんねえか。本題？定年前のデカで免許センターのおっさんが元極道の出所後の保護観察のボランティアするわけねえだろ。あんた本当は何者なんだ。俺に用があるって言ってたよ。用か。それはな、おやさんだよな。あ、何や、俺どこぞの雑誌の記者か。あのな、取材 NG なんや。帰ってんか。違う、俺は荒川組の組員だったんだ。荒川組のもんならわしらが知らんわけないやろ。ずっと無所にいて今日出所してきたんだよ。嘘つくならもっとマシな嘘つけ。おやさんと話をさせろ。おやさんだって俺と話をしたいはずなんだ。あ、なんやお前、頭おかしいんとちゃうか。今日は大事な墓参りでわしらも忙しいんじゃ。どっか行けおら。てめえらこそ、そのどきやがれ。どかれってんなら、手付くで行かせてもらうぜ。This guy had risen, he's already fist fighting. やってやるぜ。俺の番だな。済むと。まだやんのか。よせ、春日。分かった、すまん。そうなんだ、こいつちょっと頭がおかしいんだ。なあ、何勝手なこと言ってんだ。こいつにはよく言っとく。悪かった、すぐに帰る。行ってくれ。そ、話せ。あれは絶対におやつさんのはずだ。おやつさん、荒川のおやつさん、一番です。今日出てきました、一番です。勝つが一番です。どうして。18年も留守にしてたんだ。お前のことを忘れちまっても無理はねえだろ。忘れてるわけねえだろ。おやつさんは俺のこと気遣って手紙もくれたんだ。さっきは多分気づかなかっただけだ。おやつさんもちょっと年取って耳も遠くなって目も悪くなっちまって。しっかり声も届いてたし目も合ってた気がするけどな。違う。認めたくない気持ちもわかる。でも荒川の態度で察しろ。少なくともお前のことは忘れちまったか、覚えていたとしても話を聞く気もないってことだ。嘘だ、そんなはず。
そうだ。どうした？おやつは何しにここに？墓参りだろうな。そうさ、鈴森の墓参りに来たんだ。ここにいたじゃ、俺のことだって嫌でも思い出すはずだ。よし、墓の前でおやつさんと直接会って話を。おい、あれを見ろ。見たか、やつは鈴森の墓参りに来たんじゃない。あの墓は、ありゃ近江連合先代の墓だ。近江連合ってあの関西の？なんで親さんがそいつの墓参りを？しかもあんなにたくさんの兵隊を連れて。そりゃ荒川真澄が近江連合大幹部としての行事をこなすためだ。はあ？あのな、おっさん、さっき揉めた連中も荒川組って言ってたの。荒川組は天下の東条会だ。その昔は近江と戦争だってしてたんだ。常識だぜ。あんたやっぱデカってら嘘だな。今荒川組は東条会じゃない。なんだと。荒川真澄は、やつは今八代目近江連合の実質的なナンバー2、若頭代行だ。おやっさんが近江連合の頭代行？何言ってんだよ、嘘だろ。お前が信じられねえのも無理やねえ。三次団体ではあるものの、荒川は東条会の下で数十年も組長を務めてきたベテランだからな。だが潮目が変わったのは2年前だ。新しく就任した東京都知事が町の浄化運動を始めて、次々に東条会の資金源をピンポイントで潰して回った。名付けて神室町三景作戦。三景作戦？ヤクザに食わせない、稼がせない、居住させないで三景だ。で、警視庁の的確すぎるガサ入れで主だった組の幹部衆は次々に暴対法で挙げられていった。ただ一つ、荒川組だけを除いてな。は？何のことはねえ。警視庁が効果的に東条会を叩くことができたのは、荒川組から提供された内部情報のおかげだったんだよ。つまり荒川真澄は東条会って組織そのものを殺に撃った。みんなバカな。まだ話は終わってねえぞ。その後東条会がほとんど壊滅って時に、これ幸いと関西から近江連合の極道たちが次々と神室町に入り込んできた。しかし警視庁はそれを見て見ぬふりをする。なぜか。理由は荒川からの袖の下があったからだったと考える。袖の下？賄賂だよ。荒川は警視庁の幹部らに裏金を渡して近江の東京進出を目こぼしさせたんだ。近江の連中は一滴の血も流さずに神室町を牛耳ることができた。奴らだからその見返りに荒川真澄に若頭代行という席を用意して迎えた。要するに荒川は東条会から見れば紛れもねえ裏切り者よ。今も恨みを買って東条会の残党に狙われてる。お前には酷な話だろうが、いずれ知ることだ。気を落とすな。大丈夫か？具合でも。やっぱおかしい。なんだと？親さんが近江に寝返る、東条会が壊滅。好きならもっとマシな嘘を考えろよ。まだ俺の話を信じないってのか。あんたの話はどう考えたっておかしいんだよ。あの人は義理人情が服着て歩いてるような人なんだ。
落ち着け。さっきの荒川を見たろ。大海の墓参りをしてたんだぞ。あれはおやっさんじゃねえ。俺も18年ぶりだったから見間違えたんだ。よくよく考えれ、さっきのやつはおやっさんよりセンスが悪い。お前が揉めた連中も荒川組と名乗ってたろ。それもきっと聞き間違いだ。ていうかこの車どこ向かったんだ。カブロちゃんこっちじゃねえだろ。横浜だよ。ああ、俺はカブロ町に帰るんだよ。最初に言ったろ、お前に帰る場所はねえんだよ。今は俺と横浜に一緒に来い。俺はお前に用があると言ったろ。なんだよ用って。捜査だ。この先は俺の捜査に協力してもらう。ふざけんじゃねえ。なんで俺があんたの捜査に付き合わなきゃなんねえんだ。嫌と言ってもお前は俺に従うしかないんだよ。あと少し行きゃ神奈川県、つまり俺の管轄だ。いいか、おとなしくついてこい。うるせえ。今すぐ車止めやがれ。さもねえと。おい春日、おめえが協力しないってんならいくらでも理由つけてしょっぴくことだってできるんだぜ。あ？はあ？相当知ってた。てめえ、やっと正体を現しやがったな。正体？そうよ。手の込んだ絵描いて俺を騙して横浜に引っ張り込んで、横浜の輩と手組ませて一仕事させよって魂胆だろ。見え見えなんだ。てめえ横浜のどこのもんだ。ったく、つける薬がねえな。さっき手帳も見せたろ。こんな子供がなんだっつんだ。おれ。バカ、何すんだ。Just threw his badge. おい、どこ行く気だ。ああ、カムロ町に決まってんだろ。お前、俺の話ちゃんと聞いてたよな。もういいって。わかったわかった、芝居はそこまでにしてくれ。しかし出所早々、横浜の筋者に拉致られそうになったなんてよ。傑作な話だぜ。は、お前な。カムロ町でおやっさんが方面祝いの準備して待ってんだ。あんたのおかげでおやっさんにいい土産話ができたぜ。あばよ。カムロ町にお前の居場所なんてねえんだぞ。展開になっちまったか。まあいい。Save. Cool. Alrighty, that seems like a good stopping point. You know, I'll just come and say hi anyway, so I'm tired.
this is 8 all week. Ugh. But we'll play more of this tomorrow. Put in a good 3 hours at least. I'm enjoying it. It's a lot more story driven than I thought it'd be. I don't know if it's they're gonna open up more gameplay for like later in the game, or if it's just gonna be like this the whole way through. Either way, I'm having a good time. I'm digging it. So yeah, Game God, thanks for stopping by and saying hi, and hopefully I see some more people tomorrow. Alrighty, have a good night, guys. Bye-bye. Mm-hmm.